呪うもの。小さな部屋の天井から何かが私を見ている。ゆっくりと上に目をやると、突き刺さるような視線を感じた。睨んでいるのか、見下しているのかはわからない。視線はずっとついてくる。暗闇の中から覗く細い目が、私をどこまでも追いかける。私が一体何をしたというのだろうか。古い日本家屋の一角にある小さな部屋。今はタンスが置かれ、物置部屋として使われている小さな部屋は、着物を着替えるための支度部屋だ。都会に住んでいる人には馴染みがないと思うが、田舎では葬式や法事を個人宅で行うことが多い。そしてその際に、女性は着物の喪服を着ていたので、その人たちが着替えや準備をするために使われる部屋だ。男性が5歩しか歩けないくらいの小さな支度部屋は、壁の一面はすべて押し入れになっていて、窓がないので、年中日が入らない。私が支度部屋の扉を開けると、ひんやりとした空気が流れ出てくる。入りたくないな。毎回そう思いながら、中へ足を踏み入れる。薄暗い部屋の中が涼しいのは、日が当たらないせいだ、と思いたかったが、部屋の中へ入ると、ずしっと押しつぶされるような感じがして、全身の皮膚が泡立つ。部屋の上の方から何かが私を見ている。突き刺すような視線を感じるのだ。目の前に血だらけのナイフを持っている人が立っていて、その人が自分の方を睨んだとしたら、大半の人は心臓が苦しくなるほどの早金を打ち、全身の毛が痛いほど逆立って呼吸も苦しくなるだろう。そんな風に感じる悪意むき出しの視線だ。やっぱりまた見てるよね。恐る恐る右上を見上げると真っ暗な隙間のようなものが見える。周りは黒いもやに覆われていて、電気をつけても暗い部屋と同化しているように見えた。そして目を凝らすと、暗闇の中にいる何かと視線がぶつかる。こちらを睨みつける細い目と手だ。目と手があるということは、元は人間の形をしていたのだろうか。不思議なのは、目が見えることだ。私は人ならざるものが見えたとしても、顔のパーツがわからない。それなのに、暗闇の中には目が見える。それはもしかすると、向こうが私に姿を見せたいからなのかもしれないが、目と手しかないなんて、そんな状態のものは他ではあまり見たことがない。目が見えるたびに、私は息を呑む。もちろんそんな部屋には行きたくなかったが、タンスが置いてあって、自分の服もそこに入っていたので、行くしかなかった。なるべく暗闇を見ないようにしていても、部屋に入るたびに殺気を感じ、恐ろしくなる。もしかしたら、あれが暗い穴から、這い出てくるかもしれない。私は急いでタンスの中にある服を取り出し、逃げるように部屋を出た。幼い頃に一度だけ、母に、あの部屋に入るのが怖いと相談したことがあるが、口に出すと寄ってくる。誰にも言ってはいけないとだけ言われ、理由は教えてくれなかった。なんで何かがいるとわかっているのに部屋に行かせるんだろう。そう思ったが、母の有無を言わせぬ態度に、私はどうすることもできなかった。私の家では、
母の言うことは絶対なのだ。それに私にしか見えないもののことを、他の誰かに相談することもできない。ただ恐ろしいのを我慢して、誰にも話さずに過ごしていた。そんな状況に変化が現れたのは、ある年のお盆だった。お盆の墓参りに来ていたいとこが、支度部屋の右上を指さし、この部屋に入るの、怖くないの、と聞いてきたのだ。いとこは霊感はなく、初めて嫌な気配を感じたと言っていたので、おそらく我が家の支度部屋でだけ何かを感じたのだろう。霊感がない人間は、人ならざるものを認識できないので、怖がることはなく、そもそもいるとも思っていない。たとえ気配を感じても、何かがいるかもしれない、と理解するには時間がかかる。つながってこないと、わからないからだ。いとこのように初めて体験して、あそこに何かいるよね、なんて、明確に言い当てることはない。支度部屋にいる何かは、それほど存在感が強いのだ。仏壇の間にも強力なのがいるが、いとこはそちらには気づいていなかったので、やはり霊感があるわけではないのだと思う。私からすれば、仏壇の間にいる男の子の方が、よほど存在感が強いような気がする。ただ彼が私にしか興味がないので、他の人は感じることができないのかもしれない。なぜ我が家には力が強い化け物たちが集まるのだろう。そしてなぜ私ばかりが被害に遭うのだろう。その謎は解けないが、いとこが嫌な気配に気がついてくれたことが嬉しかった。自分だけじゃないと分かって、それだけで心が救われた気がしたのだ。おそらく母もあの部屋に何かがいると気がついているが、母は何事もないかのように過ごしていた。どうせ聞いても何も教えてくれない。私はもう母に期待するのはやめたのだ。ある年の秋に法事があり、親戚が大勢集まった。早く来た親戚の幼い男の子は、支度部屋の中にボールを投げて遊ぶ。最初は小さな部屋の壁にボールがぶつかり、跳ね返ってくるので楽しそうにしていたが、しばらくすると突然泣き出した。ああ、小さな子供は見える子も多いから気がついたんだろうな。あの部屋に何かがいることを知っている私は、そう思いながら男の子を見つめる。すると母が、すっとその子に近寄って、あの部屋には入っちゃダメよ。危ないからね、と言った。部屋の右上を見ながら。支度部屋の中には、子供には動かせないような大きなタンスしかない。危ないのなんて、上から殺気を出しているやつしかいないので、やっぱり危ないとわかっているじゃないか、と少しイラついた。母はその危険なものがいる部屋に私たちを入らせているのだ。幼い頃からずっと。親戚の子供はかわいそうだが、自分の子供たちはどうなってもいいとでも言うのだろうか。本当に気に入らない。そしてもやもやとした気持ちを抱えたまま、お坊さんがやってきて、法事が始まった。法事の最中は、支度部屋との間の扉は閉められていたが、それでも部屋の中からは、こちらを睨んでいる視線を感じる。目を閉じると、あの暗闇の中の細い目が、脳裏に浮かんだ。法事には親族が大勢集まっていたが、その視線はなぜか私へ向けられている気がした。私がそちらへ目をやると、
扉は閉まっていて何も見えてはいないのに、目と目が合っているのがわかる。あの暗闇の何かが見ているのは常に私なのだ。私が一体何をしたというのだろうか。その時、ふと思った。前に友達が遊びに来た時、友達は何も感じていなかった。この家の血筋でない父さんも何も感じていない。でも他の家族はこの家の血を継いでいるからなのか、たまに気配を感じているように見える。あの暗闇にいるものは、あの場所から一切動かない。他の人ならざる者たちとは、少し違う気がする。私がたまに見るものは、人なら人の形をしていて、そこに立っていることが多いが、支度部屋にいるものは、真っ暗な暗闇が本体のように思えた。なんとなく、暗闇自体が、もう家の一部になっているようにも感じる。どちらにしろ離れる気はないのだろう。そしてこの家の血筋の人間に対して恨みがあるような気がしたので、私はご先祖様のことを調べたくなった。そうしないと被害に遭うのは私なのだ。どうせ母に聞いても何も教えてくれないので、私は祖父に尋ねた。支度部屋って、前に誰かが使っていたことがあるの？本当は、誰かがあの部屋で亡くなったことに気がついていたが、そう聞いた。すると祖父はしばらく考えてから、家は、わしが若い頃に建て直して、それから誰も使ってないが、今の家は完全に壊して新しく作ったわけじゃないんだ。古い家の太くて立派な柱は残して、間取りもそのままでリフォームしたような感じだな。それで、古い家の時には、あの場所には不治の病を患った人がずっと寝ていたんだ。と言った。不治の病？その人、死んだの？十年以上寝たきりのままでな。最後はバケツいっぱいに血を吐いて、死んでしまったよ。そう、なんだ。でも、十年以上も生きてたんだよね。それなら、誰かを恨んだりなんて、しないよね。暗闇の中の目が脳裏に浮かぶ。すると祖父は、どうだろうな、と怪訝そうな顔をした。家の人間は仕事があるから忙しくてな。世話は全部よその人に任せて。家族はあまり面倒を見ていなかったからな。それに、ずっと狭い部屋に押し込められたままで死んだんだ。恨んでいても、おかしくはないかもな。祖父から聞いた話では、世話をするのが楽な場所だから、という理由で、あの日の当たらない小さな暗い部屋で、女性は十数年、寝たきりの状態で放置されたようだ。最後は大量に血を吐いて亡くなったそうだが、まだ医療が発達していない時代だったので、何の病気だったのかもわからない。ただ、あんな日の光も入らない狭い部屋に閉じ込められていたら、健康な人でも病気になりそうな気がする。窓がないので、換気をすることもできないのだ。確かに暗闇の中から見えた手は、とても細かった気がするので、女性なのかもしれない。
あの悪意を持った暗闇の正体は、小さな支度部屋の中に押し込められたまま死んだ、その女性で間違いないと思った。その女性が亡くなってからは、病気になる親族が増え、生まれたばかりの赤ちゃんも亡くなったりした。男は体が弱くなり、親族の中で戦争に召集された人はいないらしい。祖父も五人兄弟だったらしいが、祖父以外は皆早くに亡くなったそうだ。祖父はかなり運の強い人だったので生き残っているのだと思うが、もしかしたら亡くなった兄弟たちが祖父を守ってくれていたのかもしれない。そう思うのには理由があり、祖父にはとても大きくて強そうな守護霊がついている。はっきりとは見えないが、男性のようだ。その強い守護霊が、ご先祖様の呪いをすべて跳ね返してきたのだろう。私は祖父の話を聞きながら、自分も幼い頃に何度か死にかけたことを思い出していた。崖から落ちたり、2階から鉄の外階段を転がり落ちて、コンクリートに叩きつけられたり、車に跳ね飛ばされて引かれたこともある。ただ毎回奇跡的にほぼ無傷だったらしい。私が死にかけた時の話を聞いていると、偶然という言葉が何度も出てくるが、そんなに都合よく偶然なんて何度も起きるものだろうか。霊感が弱い親族たちは、あの部屋にいるご先祖様のことを知らない。私が生きているのは偶然ではなく、強い守護霊か何かがついているおかげだ。自分でも気づくほど何度も助けてもらっている。そうでなければ、とっくに死んでいる気がする。支度部屋の暗闇にいるご先祖様は、幼い私を殺し損なったのが気に入らなくて、いつも睨んでくるのだろうか。そしてこれからもずっと、私を呪い続けるのだろうか。本当は何代前のご先祖様かわかっているが、それは心の中に留めておいた方がいい気がする。母がいつも言っているように、これは、誰にも言ってはいけないことなのだと思う。言霊という言葉がある通り、口に出すと何かが近寄ってくる気がするのは確かだ。今は就職して、実家にはしばらく戻っていない。それでも目をつむって、あの小さな部屋を思い浮かべると、暗闇の中からこちらを向く細い目が、すぐ近くにある気がして、押さえつけるような威圧感を感じ出す。それはただの思い過ごしなのか、それとも。